はい、それでは、5時40分ぐらいになってきたので、ご飯食べていきます。今日はもう和牛です。と、レンコンの挟んだやつ。と、ピーマンの肉詰めです。よっしゃ、今日は久々に肉食べたいなと思ったんで、肉ガンガン食べていきます。レッツクッキング。さあ、焼いていきましょうか。久々に肉食うんで楽しみです。皆さんはどんな時肉食べたくなりますか？僕はキャンプの時です。よし。さあ、よし。はい、それではお肉焼いていきたいと思います。お願いします。うわー、めちゃくちゃいい音。お肉に感謝。うわー、いい音やな。牛さんに感謝、草にも感謝、この星に感謝ですね。いい匂い。はい、それでは鶏肉をかけていきたいと思います。最高やな。はい、お願いします。ではできましたのでいただきます。めっちゃうまそう。うまっ、最高。お酒が進みます。はい、最後の肉です。うまそう。はい、じゃあ次、この子ですね。レンコンの挟み焼きやっていきます。そや。あとこの子です。僕の3番以内に絶対好きなものの一つであるピーマンの肉詰め、お願いします。お願いします。ピーマンの肉詰め、いってらっしゃい。牛タンです。いきます。牛タン。いい音。ちなみにこのキャンプ場は貸し切りなんで声出しまくって大丈夫です。そこだけ言っときます。この時間が幸せですね。はい、ピーマンの肉詰めできました。ではいただきます。うまっ。あら、最近思うのが、結婚してもこうやってキャンプ行くことを許してくれる奥さんに感謝ですね。本当になかなか皆さんそんな言ってくれる人いるんかなって思うので感謝ですね。スザのごちそうさまでした。めちゃくちゃうまかった。感謝。ハンニャ。ありがとうございました。では食後にコーヒーいただきます。
丸山コーヒーのハウスブレンドです。これはキャンプ仲間の山ちゃんご夫婦様からもらったコーヒーです。いただきます。めちゃくちゃコーヒーのいい匂いする。これもコーヒーの楽しみ方の一つですね。はい、ご飯後におやつの鈴焼きもらいます。これがお菓子で一番好きです。皆さんも食べてください。はい、先ほどですね、焚き火トーク話し終えました。まだまだですね、トーク技術といいますか、話す能力が低いなと自分自身実感しました。もっとですね、場数踏んでですね、人として成長していきたいですね。そういうのをどんどんチャレンジしてより大きくなっていこうと思います。ということで、焚き火ちょっと楽しんでいきます。はい、ゆっくりして眠たくなってきたので寝たいと思います。おやすみなさい。よいしょ。おはようございます。おはようございます。昨日はめちゃくちゃ寝れましたね。あんまり寒くもなくですね、ぬくぬくと寝ました。で、さっきまでちょっと雨降ってたんですが、今は止んでいい朝を迎えられてます。キャンプは朝が一番いいですね。すがすがしいということで、今からコーヒーと朝ごはん食べていきたいと思います。はい、今日の朝ごはんは生メロンクロワッサンです。美味しそう。いただきます。はい、朝飯食べてゆっくりできたんで片付けていきたいと思います。今雨も止んでるんでチャンスです。頑張ります。
寝てやん。今回もキャンプの動画見ていただいてありがとうございました。ですね、今回ですね、格闘技好きが高じてですね、ちょっと入場してみたいなと思って、ちょっと変なことしてしまいました。お見苦しいものを見せてすいませんでした。もしよろしければ、なんかそういう意見とかコメントいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。それではまたキャンプで会いましょう。バイバーイ。